山口市の湯田中学校では保護者や一部の在校生が見守る中、卒業生119人が門出の日を迎えました。マスクの着用は個人の判断に任され、卒業生のほとんどが着用して臨みました。はい。一人が壇上で卒業証書を受け取りました。この友達こそ大事な宝物だったということに改めて気づきました。みんなと一緒だったから今日まで頑張ってこれたのだと思います。卒業生が入学したのはコロナの流行が始まった2020年でした。臨時休校やイベントの中止など様々な制限を受けた3年間でした。学校生活では3年生が揃って合唱することはかなわず、この日の合唱が最初で最後です。最後のホームルーム、担任の教師からは、いろんなことがあると思うんだけど、ほら、きらめくよ、君は優しい黄色さ。歌の贈り物でした。卒業生らはアルバムにメッセージを書き込み、別れを惜しみました。文化祭とか一応できたので嬉しかったです。自分の目指しているメジャーリーガーになれるように頑張っていきたいと思います。コロナだったからこそできた思い出だとかあったので、すごい結果的には良かったなと思います。マスクの人の顔を見たことがなかったり、笑顔が見れなかったので悲しいところもあったんですけど、でも最後こうやって卒業できて良かったです。新型コロナの影響で不自由な学校生活が続きました。それでも仲間とは深くつながることができました。春からそれぞれが新たな一歩を踏み出します。